今度土曜日帰ってくるね、みゆな。行ってきます。今度土曜日ね、ひなちゃん。行ってきます。はい、バイバイ。よし、今からね、積み込みへ入っていきたいと思います。今回ね、スタンション、壁を作ってね、パレットもの積んでいきたいと思います。とりあえずね、準備だけして、いつでも積めるようにね、準備だけして、積み込みへ入っていきます。よし、とりあえず OK。 島からね、積み込みへ行ってきます。よし、ぼちぼちね、積み込み先到着しますんで、長袖に着替えます。長袖、半袖やったらね入れないところなんで、長袖に着替えて、それからね入ります。結構ね、工場によっていろんなルールがあるんですよね。今回みたく長袖でないといけないところもあったりね、いろいろね、昇降台使わないといけないところがあったり、あとはね、ゴーグルですね。ゴーグルをかけないとねいけないところがあったり、いろんなルールがあるんですよ。それがね、工場によって違う。ちょっと雨が降ってきたな。雨が降ってきた。風も強いし、早めに積み込み入ろう。よし、積み込み入ってきます。